両方の花火がきれいに見ることができます。前に進みながらご覧ください。ご協力お願いします。1枚いい写真が撮れましたら、あとは目に焼き付けてゆっくりと前へお進みください。後ろにも大勢の方が続いています。後ろの方たちも花火を見せてあげてください。もう少し前に進むと両方の花火がきれいに見ることができます。一歩ずつ前へお願いします。後ろの方が花火を見ることができません。ご協力をお願いします。前に進みながらご覧ください。一歩ずつ前へお願いします。もう少し前へ行くと両方の会場の花火を見ることができます。一歩ずつ前へお進みください。もう少し前に進んでいただくと両方の花火がきれいに見ることができます。ご協力